ずっと漫画読んどったの。さあ、2週連続お前だけです。そう、またよいしょ。ちょっと爆睡しようかな。それでは皆様おやすみなさい。おはようございます。ただいまの時刻9時。眠たかったもん。入るか今日は。せっかくやででかいし。510 1885。俺がこうやっている間にやつは何をしているかというと、こういうことをしているんです。ひたすら1234567層の日焼け止めクリームを塗っております。全然寒ないんやけど俺、むしろ暑いやけど。時計ちょうだい。あれ動画はないもんね。横山さん来ました。おはよう。こぼした？口にもめっちゃついてる。あの子喋った。早く行こうよ。うん。どこ行くんだろう。今日？ああ。危な。おはようございます。あー、小さい。パパ、はい。ナイスわ。どっから行った？向こうから行った？でもそんなに苦労せんかった。